説明しよう。ストグラとは、仮想都市ロスサントスの一住民として第二の人生を歩むストリーマーサーバーである。住民たちは様々な職に就き、キャラクターになりきり生活をしている。そんな町の一人のギャングのお話。30秒。はい、もしもし。こんにちは。はい、こんにちは。この後暇な時間あります？5分10分後ぐらいから暇になります。オッケー、じゃあ暇だったら電話ください。はい、了解です。はい、はい、はい、もしもし。もしもし、アドミスさんです。お待たせしました。じゃあどこ迎え行けばいいですか？俺も今車で出てるから。あ、じゃあレギオンで。はい、レギオンで。はい、よいしょ、行きましょうか。はい。半グレですか？うん。どうしたの？なんでまた？あ、まずアンダーボスが嫌だったのと、そもそもね。ああ、なるほどね。責任ある立ち位置は嫌。あ、まあね。うん。でもな、これから何していきたいとこあるの？とりあえず傭兵やってる。まあ、会えばギャング行ってもいいし、うん。あの、なんか。傭兵ずっと続けてもいいし、結構今は流れるままというか。そう、流れるまま。いい感じのやつね。そう、ギャングに行くとしても、そこのギャングのボスが何出したくて、どういうために俺が欲しいかっていう話次第かな。ああ、まあね、うん、ただただ人が欲しいだけだったら。ちょっと周りを見ながら進路を考えてる感じだ。そう。じゃあうち来なよ。うちというと、アルカナの、アルカナ、アルカナの傭兵部隊、まあ、アルカナが管轄してるというかの傭兵部隊に来ればいいじゃん。何をしてるところなの？いや、今から作る。今から作るんだ。うん、けど、まあすることは、うん、まあ、その大型の傭兵呼ばれたら行ってもらってとか。あー、今日すみません、ごめん。ダメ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 。いや、無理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 。いや、無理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 。ダメとかは無理だよ。俺の意思で強制瞑想してるわけじゃないよ。ねえ。俺の意思じゃないから。かなかな、それは俺の意思じゃないよ。滑ってくんだね、前に。強制瞑想でダメって言われたの初めてですね。強制なのにね。僕の意思じゃないのに。はい、なんか傭兵だっけ、だっけ、まあ僕が取引するときとかに危険があったら銃持って待っててもらうとか。と、あとはまあサーマルを取る、サーマイト、サーマル、サルテルミット、何でもいいや。ああ、はいはいはい。あれを取りに行ってもらったりするかな。うんうん。あとは各ギャングに傭兵で呼ばれたら傭兵で行ってきてもらうとか。で、なんだろう、これ言うとちょっとなんか縛りが強く感じるかもしれないんだけど、うん、それやっててこのギャング行きたいとか、うん、だからそのギャング行くことになったっていうのがあったら別にやめてくれて構わない。もちろん、ギャングとの関係を持ちやすい立場にしておいて、ギャングに旅立つのを見送ってあげたいなぐらいの狙いで考えてもらって大丈夫。あ、なんだろう、アルカナの関係者というか、アルカナの本部というか、この組織の深く関わってる人っていうのも協力してる人って感じになるかな、お願いするとしたら。まあだから、それまで、次の行き先見つかるまでのに、僕のお願いちょっと聞いてもらったりしながら、大型の傭兵行ったり、ほら、僕、ダークチャットあるじゃん。あ、なんか傭兵出しますって、うん、言ってあげたらどのギャングにも通達いけるから。し、傭兵って半グレがやってもさ、経験もないやつ連れても仕方ないじゃん。うん。けど元ギャングの人間とかがいる場合はその分信頼度も上がるし、行ってきてもらいたいかなみたいな感じかな、ざっくり言うと。あとはうちが作ってるとか、うちが宣伝したいものあったらその時に軽く宣伝してきてねくらいのもの。うんうん。基本的には好きにしていいよって感じかな。まあ、強いて言うなら、うちの傭兵やったら、うちが傭兵をやった時に大型に毎回呼ばせてもらうかもしんないみたいに言ってくれてるところもあるよ。弱いとこだけどね。うんうん。っていうパイプがあるよぐらいかな。まあ詰まるところ、普通にパイプあって大型行ける回数も多いかもしれないよ。ただ助けてほしい時に力貸してねってことですね。あ、そうそうそう。で、うんうん、ギャング行きたくなったら行ってきてもいいよっていうのと、
まああとは一瞬遠征の音切れる。一瞬遠征の音切れます。ちょっと待ってくださいね。僕も切るね。じゃあはい戻しました。そう今言ったのがうちの傭兵じゃないと絶対に成し得ないことの一つかな。まあそもそも行きたいときにギャングに行っていいっていうのもあるから。あそうそうそう、なんか一応その傭兵部隊にも名前をつけて、うん、そのなんか管理者みたいな人、まあ言ったら組織で言うとボスみたいな、その部門のボスというか幹部の人が立てるんだけど、その人はなんだろう元ギャングで、でもこの後ギャングに行くとかはない感じの人、うんうん、にもなってる。いやもうその多分だけど話を聞いてるとそこは嫌なんでしょう。ギャングに行く可能性のない人でしょ。うん、そう要はずっとその人が変わんなければありがたいから、うん、うちもいちいち押し込みの説明しなくてその人がすればいいだけだから、そこのポジションはお断りかな。そうだと思うから、どっちかってその協力者の方かな、うん、に会ってもらえないかだって感じかな。僕も腕が立つ人がやっぱ欲しいし、そのメンバーの中に半グレも混じるかもしれないから、その時は教えてあげてもらえると嬉しいなぐらい。例えばアルカナの状態でそのダークチャットを使わずに自分でその、傭兵の仕事を取ってきてみんなに共有していこうぜっていうのはあり。あとそのアルカナの組織で、うん、あとその作った傭兵部隊で、そう、まあ、ありだけど、うん、し別にそこに関して何も言わないけど、別に なんだろうな、周りからの見え方はアルカナの傭兵部隊になっちゃうかもだけど、いいのであれば、そういう時にあの自分一人で行ってきてもいいのか、アルカナ絶対連れてった方がいいのか。まあ人がいるんだったらアルカナの人連れてってあげてほしいけど、まあそもそもクライアントが何人求めてるかとかさ違うから、うん、そうだね。その時はそういう個人の関係値をもちろん優先していいと思ってるよ。でドライバーが欲しい場合の時とかもあるから、うんうん、とかそのもちろんそれはクライアントの要望に合わせてあの適材適所というかゲージだったりあれをして、であとはサーマルの時とかに半グレ連れてってほしいとかはあるかも。その程度なら全然、うん、から基本的にあとはまあ僕が取引する時に来てほしいかな。でまあないと思うけど、その取引の時の傭兵に僕とその相手の方を両方から呼ばれたら、まあさすがにこっちを優先してほしいみたいなのはあるかも。ああまあ それは別に内容によりけりかもだけど、まあでもないと思う基本的に。これは社員ってよりも協力者ぐらいで思ってもらった方が早いかな。わかりました、うん、きつく縛るつもりはない。でいつ辞めてもいつ他のギャング行ってもいいし、それを公言してもらってても大丈夫。まあそこに関してもお金を取るとかはないかな。いや、うん、その立場に半グレも置いてあげたいんだよね。この半グレにもそういうチャンスの場を用意してあげたいけど、あの、じゃあどうせ仕事できないから教育も兼ねて傭兵とかもやってほしいって感じがうちの目的としては。要するにアルカナを卒業してる人だったらじゃあ大丈夫か即戦力かっていう状態になれば OK ってこと。そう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 、だったらあの新人が欲しい時はアルカナの傭兵雇ってみてみようかなってなってもらえると思うし、実際にそこで要はその成果を上げるかはその人の能力次第じゃない、うん、だからそこまでかな僕が見れるとしたら。でそこからもう腕のいい人はどんどん旅立っていくだろうし、腕の悪い子は残るけど腕の悪い子はその分知識をつけていっていつか旅立てるように頑張ってもらうみたいな、うんうんうん、養成所みたいな感じかな。ほんほんほん。じゃあアルカナの部隊が足りないみたいなことはあんまり起こり得ない。うん、それは大丈夫。なんだっけ、最低限その本当に銃撃てなくちゃいけない場面で呼べる人はいるから、うんうん、傭兵の方はもうちょっとアルカナよりもまあオープン、まあ傭兵の部隊の名前は決めてないんだけど、傭兵とアルカナは別で考えた方が良いかな。うん、なんかアルカナの幹部が傭兵部隊を取り締まってるぐらいのものになると思うから、まあアルカナって言いやすいから言ってるけど、し、まあそこは周知されるんだけど、なんだろうな、全く同じものではないって。じゃないとあの分かりにくくなるんだよね、いろんな事業やってると。うん、アルカナ、まあ、さっき言ってたことをお手伝いするとして、うん、まあ、アルカナに関与してるけど、いつでも抜けて、アルカナ自体もいつでも抜けて OK。 うん、まあアルカナに入るっていうよりもそこのアルカナが運営する傭兵会社で働かないみたいなもんかな。あー、なるほど。じゃあ一つだけ確認、うん、傭兵中に
まあ、アルカナの傭兵の、じゃあハングレの子がちょっとポンしちゃいましたと、ちょっと若干問題になっちゃったと、うん、っていう時に俺は責任取らないよ。あ、もちろんそれはそいつに責任取らせるか、まあ少なくとも僕が話し合いとかある場合は行くよ。ハンさんがやらかしたんじゃなくて、一緒にいたここにいたハングレが何かやった場合でしょ。そう、教えてあげてねって言われてちょっと任された、任されたけど、うん、もちろん責任まで任してるつもりはないから、そこは OK、意識を上げてあげたとか、ギャングってやっぱ自分の作戦とか言えないじゃん人に、うん、ハングレが何かを得る手段もないから、そこはこっちでなしつけるよ。なんか相当嫌なことあったんだね、そういうので。いや、まあ嫌なわけじゃないけど、めんどいことがあったんだ。戦う選択肢が取れないことが一番辛くて、あー、引き金引くのに、引けばいいのに体裁とか関係値とかで引けないのがって感じ。あんまあるし、その、まあね、もし戦って負けた時にまた彼らを奮い立たせるほどのカリスマ性は俺にはない。まあまあ大変だからね、あれ。最終的に、ね、うん、負けても立ってたらいいなとは思う。最終的に勝てばよいとは思うけど、最終的に勝つためにまた戦うという選択肢を取らないといけなくて、まあ、自分が折れる理由わかんない以上、なんで折れるかわかんない人とかいるしね。そうで折れちゃったんだみたいな人、まあ、それはこっちでケアするよ、もしいたら、うん、てかうちそういう人いてどうしようもなかったら別に捨てればいいだけだから。まあちょっと自分ではどうしようもない、その、うんうんうん、なんだろうな、折れた人とかをがいたことがあったから、うん、じゃあ今のところ断る理由はないので、うんうん、お手伝いさせてもらおうかなと思います。じゃあとりあえずその部門を、うん、取り急ぎ設立するから少し待っててもらってもいい？もちろん。まあ、その間に大型退屈だから行きたいとかもしあれば、あの説明する。はい。何話してたっけ？あのお手伝いしますというところ。ああそうだよね、全然設立するから、設立したらまた連絡して顔合わせなりうんぬんなりの場を設けるとして、なんかそれは今日生命そう。ただいま。おかえり。ドライブしながら話すのって大変だね。大変ですね。でなんだっけ、傭兵なりますで、なります準備できたら連絡します。そう、それまで暇だったら、うんうん、なんだっけ、よ勝手に傭兵、あの、あ、そう、勝手に傭兵ももちろんいいし、なんか、うん、あらかじめそのパイプがあるギャングに、うんうん、一人だったらすぐに用意できる人いますよっていうのもできる。ちなみにパイプがあのグッバイだったとしたら、あのマックさんには俺もう連絡済み。あ、いや違うとこ違うとこ。あ、じゃあ大丈夫。一番多分利用するの、ああいう、まあでもグッバイとほぼ一緒だけど、その力がないとこが多分利用するのは、うん、多くなると思うから、正直うちの傭兵だけで大型ができるぐらいの力があれば、うん、いいって感じだから、だからハングレじゃダメなんだよね。なるほどね。で柳原ライアンが多分いるかな。今日は店じまいで小峰さんも誘ってる後々。あ、そうなんだ。うん、傭兵の話してた。ああ、はいはいはい、はい、待ってるよ。これは合流が早くて3日後。ちょっとね、辞めるで社長がごねてるんだけど、まあ期限が、まあまあまあ、25の日付が変わるタイミング、25、26の境目、25、25、うんうん、OKOKOK、うん、じゃあそれまでに設立できるようにこっちも動いとくよ。あ、まあゆっくりでいい。もし無理になったとか、なんか事情が変わったらまた言ってくれたら、うん、まあ、変わる予定は不義理と捉えるつもりはないから、はい、うん、はい、って感じかな。ありがとう。うん、まあ、暇だったら30取ってきて。了解。うん、サマル買いたいってとこがあって、うちまだ戦力ないから少し待ってくださいっつってて。何個単位で納品する？あ、でも今後使うからあればあるだけでいいよ。わ、うん、かった。うん、はい、じゃあまた連絡します。 OK、 ありがとうございます。ありがとう聞いてくれて。はい、よ、またね。俺がいつから一人でサーマイク取ってると思ってんだ。一時アイリスのサーマイター全て俺だったんだぞ。すごい量貯めてやるわ。じゃあ
下から助っ人と3枚集めた。うわ、何も考えなくていいの超楽。配置とかも何も考えなくていい、超楽ちん。お金の割り振りもしなくていい、超楽ちん。わあ、もうめんどくさいこと全部やってほしい。ほら疲れたよ。コミネも辞めるって言ってたし。なあ、しんどいだろ、免許やって。しんどいんだよ。コミネとゴンが生み出したピエン族の免許屋、大変だったんだからな。まあ、あれだな。その、免許屋なら、やらなんやらを、その、そこそこやらないといけなかった時期。から、まあ、だいぶそのね、起きる頻度がちょっと減って、まあ、20日に1回とか、まあ、3日に1回いないよみたいな状態になったら、やっぱちょっと仕事してない感出されちゃったから、あ、じゃあスパンでずっと働かないといけないんだって思うと、もうしんどいよな。気が遠くなるわ。まだ人数がいていろんな可能性があったから頑張れたけど、今の状態でさらにあの時代と同じぐらい働けってなると、ちょっと気がめいるな、アドミリスは。